はい、今ね、ベランダに出ました。なんと台風のね、影響で今、この僕の地域も避難勧告が出ています。でも僕は逃げません。なんでも、逃げるわけないじゃんって。今の川の増水がやばいらしいですよ、今。やばいやばい、川やばいやばい。待って、やばくないあれ。待って待って。あっ待って待って、やばい。ほら、見て見て見て見ろ。よーく見るとね、びっしょびしょなんだよ、もうね、今かなりの雨が降ってます、今雨量が。待って、やばい、冷たい冷たい。待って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 、待って待って、服濡れんだけど。ダメダメ、もうバイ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 。